정중형. 잠시 뒤 공부하겠지만 동사는 마지막 모음을 우에서 이로 바꿔주고 마스를 붙이면 정중형이 됩니다. 따라서 아루는 아리마스로 변화하여 정중형이 됩니다. ある、 있다, あります。 있습니다. コーヒーがあります。 커피가 있습니다. コーヒーがあります。 커피가 있습니다. テーブルがあります。 테이블이 있습니다. テーブルがあります。 테이블이 있습니다. ハンバーガーがあります。 햄버거가 있습니다. ハンバーガーがあります。 햄버거가 있습니다. リモコンがあります。 리모콘이 있습니다. リモコンがあります。 리모콘이 있습니다. 앞에서 배운 대로 대아루는 대아리마스로 변화하여 정중형이 되지만 중간에 아리마가 생략되면서 데스만 남게 됩니다. です。 입니다. 学校です。 학교입니다. 学校です。 학교입니다. 先生です。 선생님입니다. 先生です。 선생님입니다. 家族です。 가족입니다. 家族です。 가족입니다. 学生です。 학생입니다. 学生です。 학생입니다. 나형용사의 어미 다는 대하루에서 왔다는 것을 기억하면 다가 데스로 변화함을 쉽게 이해할 수 있습니다. 有名です。 유명합니다. 有名です。 유명합니다. 便利です。 편리합니다. 便利です。 편리합니다. 簡単です。 간단합니다. 簡単です。 간단합니다. 安全です。 안전합니다. 安全です。 안전합니다. 이형용사는 기본형 뒤에 데스만 붙여주면 정중형이 됩니다. すごいです。 굉장합니다. すごいです。 굉장합니다. 強いです。 강합니다. 強いです。 강합니다. 大きいです。 큽니다. 大きいです。 큽니다. おいしいです。 맛있습니다. おいしいです。 맛있습니다. 동사는 마지막 모음을 우에서 이로 바꿔주고 마스를 붙이면 정중형이 됩니다. 会います。 만납니다. 会います。 만납니다. 待ちます。 기다립니다. 待ちます。 기다립니다. 振ります。 내립니다. 振ります。 내립니다. 死にます。 죽습니다. 死にます。 죽습니다. 読みます。 읽습니다. 読みます。 읽습니다. 遊びます。 놉니다. 遊びます。 놉니다. 書きます。 씁니다. 書きます。 씁니다. 脱ぎます。 벗습니다. 脱ぎます。 벗습니다. 話します。 이야기합니다. 話します。 이야기합니다. 이해 동사는 어미를 탈락시키고 마스를 붙이면 됩니다. 起きます。 일어납니다. 起きます。 일어납니다. 食べます。 먹습니다. 食べます。 먹습니다. 불규칙 동사는 암기해야 합니다. 발음 변화에 주의하세요. 来る。 오다. 来ます。 옵니다. 来る。 오다. 来ます。 옵니다. する。 하다. します。 합니다. する。 하다. します。 합니다. 계속하여 같은 단어를 사용하여 일본어를 학습하고 있습니다. 문법 설명은 없지만 저절로 문법까지 공부하고 있는 것입니다. 완전히 익숙해질 때까지 반복해 주세요. 감사합니다. 정중 부정형. 정중형과 부정형이 결합된 형태입니다. 지금부터 두 가지 유형이 결합되고 그 결과 해당 표현을 만드는 방법도 두 가지가 됩니다. 정중 부정형을 배우기 전에 정중형 마스의 부정형은 마생이라는 것을 알고 시작합니다. 정중 부정형을 만드는 방법은 두 가지가 있습니다. 먼저 부정형을 높이는 방법입니다.
대화루에서 부정형 대화 나이가 나왔습니다. 대화 나이는 어떤 상태가 아니가 라는 뜻입니다. 이를 정중형으로 바꾸면 나이가 이형용사에 해당하므로 데스를 붙여 대화 나이 데스가 됩니다. 두 번째는 정중형을 부정하는 방법입니다. 어떤 상태가 맞다라는 뜻은 데와 아리마스가 되는데 여기서 와가 생략되고 아리마가 축약되면서 데스가 되었습니다. 그렇지만 데스에서는 부정형을 만들 수 없기 때문에 데와 아리마스를 전부 살리고 이를 변화시켜 데와 아리마생이 됩니다. 조금 복잡해 보이지만 우리가 알아야 할 것은 나이데스와 아리마생이 동일한 표현이고 둘 중 하나를 선택하여 사용하면 된다는 것입니다. 이제 본격적으로 정중 부정형을 학습하겠습니다. ありません。ないです。 없습니다. コーヒーがありません。コーヒーがないです。 커피가 없습니다. コーヒーがありません。コーヒーがないです。 커피가 없습니다. テーブルがありません。テーブルがないです。 테이블이 없습니다. テーブルがありません。テーブルがないです。 테이블이 없습니다. ハンバーガーがありません。ハンバーガーがないです。 햄버거가 없습니다. ハンバーガーがありません。ハンバーガーがないです。 햄버거가 없습니다. リモコンがありません。リモコンがないです。 리모콘이 없습니다. リモコンがありません。リモコンがないです。 리모콘이 없습니다. ではありません。ではないです。 아닙니다. 대화 대신자를 써도 됩니다. 学校ではありません。学校じゃありません。学校ではないです。学校じゃないです。 학교가 아닙니다. 学校ではありません。学校じゃありません。学校ではないです。学校じゃないです。 학교가 아닙니다. 先生ではありません。先生じゃありません。先生ではないです。先生じゃないです。 선생님이 아닙니다. 先生ではありません。先生じゃありません。先生ではないです。先生じゃないです。 선생님이 아닙니다. 家族ではありません。家族じゃありません。家族ではないです。家族じゃないです。 가족이 아닙니다. 家族ではありません。家族じゃありません。家族ではないです。家族じゃないです。 가족이 아닙니다. 学生ではありません。学生じゃありません。学生ではないです。学生じゃないです。 학생이 아닙니다. 学生ではありません。学生じゃありません。学生ではないです。学生じゃないです。 학생이 아닙니다. 나형용사. ではありません。ではないです。 아닙니다. 대화 대신자를 써도 됩니다. 有名ではありません。有名じゃありません。有名ではないです。有名じゃないです。 유명하지 않아요. 有名ではありません。有名じゃありません。有名ではないです。有名じゃないです。 유명하지 않아요. 便利ではありません。便利じゃありません。便利ではないです。便利じゃないです。 편리하지 않아요. 便利ではありません。便利じゃありません。便利ではないです。便利じゃないです。 편리하지 않아요. 簡単ではありません。簡単じゃありません。簡単ではないです。簡単じゃないです。 간단하지 않아요. 簡単ではありません。簡単じゃありません。簡単ではないです。簡単じゃないです。 간단하지 않아요. 安全ではありません。安全じゃありません。安全ではないです。安全じゃないです。 안전하지 않아요. 安全ではありません。安全じゃありません。安全ではないです。安全じゃないです。 안전하지 않아요. 이형용사. くありません。くないです。 아닙니다. すごくありません。すごくないです。 굉장하지 않아요. すごくありません。
すごくないです。 굉장하지 않아요. 強くありません。強くないです。 강하지 않아요. 強くありません。強くないです。 강하지 않아요. 大きくありません。大きくないです。 크지 않아요. 大きくありません。大きくないです。 크지 않아요. 美味しくありません。美味しくないです。 맛있지 않아요. 美味しくありません。美味しくないです。 맛있지 않아요. 동사 ません。ないです。 하지 않습니다. 合いません。合わないです。 만나지 않아요. 合いません。合わないです。 만나지 않아요. 待ちません。待たないです。 기다리지 않아요. 待ちません。待たないです。 기다리지 않아요. 降りません。降らないです。 내리지 않아요. 降りません。降らないです。 내리지 않아요. 死にません。死なないです。 죽지 않아요. 死にません。死なないです。 죽지 않아요. 読みません。読まないです。 읽지 않아요. 読みません。読まないです。 읽지 않아요. 遊びません。遊ばないです。 놀지 않아요. 遊びません。遊ばないです。 놀지 않아요. 書きません。書かないです。 쓰지 않아요. 書きません。書かないです。 쓰지 않아요. 脱ぎません。脱がないです。 벗지 않아요. 脱ぎません。脱がないです。 벗지 않아요. 話しません。話さないです。 이야기하지 않아요. 話しません。話さないです。 이야기하지 않아요. 이해동사 起きません。起きないです。 일어나지 않아요. 起きません。起きないです。 일어나지 않아요. 食べません。食べないです。 먹지 않아요. 食べません。食べないです。 먹지 않아요. 불규칙 동사 来る。 오다. 来ません。来ないです。 오지 않아요. 来ません。来ないです。 오지 않아요. する。 하다. しません。しないです。 하지 않아요. しません。しないです。 하지 않아요. 오늘 내용은 복잡해 보이지만 사실 간단합니다. 부정형에서 나이 대신 아리마생 또는 나이데스로 대체하면 됩니다. 동사의 경우에는 동사만의 변화 형태인 마스 자리에 마생을 넣어주거나 부정형의 나이를 나이데스로 바꿔주면 됩니다. 부정형을 다시 복습해 보시면 오늘 내용이 더 쉬워 보일 겁니다. 계속 반복해서 익혀주세요. 감사합니다. 정중 과거형 정중형과 과거형이 결합된 형태입니다. 정중 과거형은 두 가지 방법으로 만들 수 있습니다. 첫 번째는 과거형을 높이는 방법입니다. 따라서 타로 끝나는 과거형을 먼저 만들고 데스를 붙여줍니다. 두 번째는 정중형을 만들고 과거형으로 만드는 방법입니다. 정중형이 데스로 끝나면 그 과거형인 데시다, 마스로 끝나면 그 과거형인 마시다로 바꿔줍니다. 있었습니다. ありました。 과거의 높이명인 아타데스는 쓰이지 않습니다. コーヒーがありました。 커피가 있었습니다. コーヒーがありました。 커피가 있었습니다. テーブルがありました。 테이블이 있었습니다. テーブルがありました。 테이블이 있었습니다. ハンバーガーがありました。 햄버거가 있었습니다. ハンバーガーがありました。 햄버거가 있었습니다. リモコンがありました。 리모콘이 있었습니다. リモコンがありました。 리모콘이 있었습니다. 이었습니다. 学校でした。学校だったです。 학교였습니다. 学校でした。学校だったです。 학교였습니다. 先生でした。先生だったです。 선생님이었습니다. 先生でした。先生だったです。 선생님이었습니다.
家族でした。家族だったです。 가족이었습니다. 家族でした。家族だったです。 가족이었습니다. 学生でした。学生だったです。 학생이었습니다. 学生でした。学生だったです。 학생이었습니다. 나형용사. 有名でした。有名だったです。 유명했습니다. 有名でした。有名だったです。 유명했습니다. 便利でした。便利だったです。 편리했습니다. 便利でした。便利だったです。 편리했습니다. 簡単でした。簡単だったです。 간단했습니다. 簡単でした。簡単だったです。 간단했습니다. 安全でした。安全だったです。 안전했습니다. 安全でした。安全だったです。 안전했습니다. 이형용사. 높임의 과거인 이되시다는 쓰지 않습니다. 다음 시간에 배우겠지만 이런 이유로 나이 되시다 역시 쓰이지 않습니다. 과거의 높임만 쓰입니다. すごかったです。 굉장했습니다. すごかったです。 굉장했습니다. 強かったです。 강했습니다. 強かったです。 강했습니다. 大きかったです。 컸습니다. 大きかったです。 컸습니다. 美味しかったです。 맛있었습니다. 美味しかったです。 맛있었습니다. 동사. 높임의 과거형이 주로 쓰입니다. 会いました。あったです。 만났습니다. 会いました。あったです。 만났습니다. 待ちました。待ったです。 기다렸습니다. 待ちました。待ったです。 기다렸습니다. 降りました。降ったです。 내렸습니다. 降りました。降ったです。 내렸습니다. 死にました。死んだです。 죽었습니다. 死にました。死んだです。 죽었습니다. 読みました。読んだです。 읽었습니다. 読みました。読んだです。 읽었습니다. 遊びました。遊んだです。 놀았습니다. 遊びました。遊んだです。 놀았습니다. 書きました。書いたです。 썼습니다. 書きました。書いたです。 썼습니다. 脱ぎました。脱いだです。 벗었습니다. 脱ぎました。脱いだです。 벗었습니다. 話しました。話したです。 이야기했습니다. 話しました。話したです。 이야기했습니다. 起きました。起きたです。 일어났습니다. 起きました。起きたです。 일어났습니다. 食べました。食べたです。 먹었습니다. 食べました。食べたです。 먹었습니다. 来る。 오다. 来ました。来たです。 왔습니다. 来ました。来たです。 왔습니다. する。 하다. しました。したです。 했습니다. しました。したです。 했습니다. 이전에 학습했던 과거형에 데스를 붙이거나 정중형의 마스 또는 데스를 마시타 또는 데시타로 바꾸면 됩니다. 과거형과 정중형을 다시 복습하시면 오늘 내용이 더 쉬워질 겁니다. 계속 반복해서 익혀주세요. 감사합니다. 정중 부정 과거형. 정중 부정형의 과거형을 결합시키거나 부정 과거형의 정중형을 결합시킵니다. 정중 부정 과거형은 두 가지 방법으로 만들 수 있습니다. 첫 번째는 부정 과거형을 높이는 방법입니다. 나카타로 끝나는 부정 과거형에 데스를 붙여줍니다. 두 번째는 정중 부정형에서 과거형을 만들어주는 방법입니다. 정중 부정형은 다시 높임의 부정과 부정의 높임이 있는데 마생 형태로 끝나는 높임의 부정형에는 데시타를 붙여줍니다. 나이데스 형태로 끝나는 부정의 높임형을 과거형으로 만들면 나이데시타로 변형이 되는데 정중 과거형에서 배운 대로
이데시타 형태는 쓰지 않기 때문에 이 유형은 사용하지 않습니다. 따라서 부정과거 정중형인 나카타 데스와 정중 부정과거형인 마생데시타가 사용됩니다. ありませんでした。なかったです。 없었습니다. コーヒーがありませんでした。コーヒーがなかったです。 커피가 없었습니다. コーヒーがありませんでした。コーヒーがなかったです。 커피가 없었습니다. テーブルがありませんでした。テーブルがなかったです。 테이블이 없었습니다. テーブルがありませんでした。テーブルがなかったです。 테이블이 없었습니다. ハンバーガーがありませんでした。ハンバーガーがなかったです。 햄버거가 없었습니다. ハンバーガーがありませんでした。ハンバーガーがなかったです。 햄버거가 없었습니다. リモコンがありませんでした。リモコンがなかったです。 리모콘이 없었습니다. リモコンがありませんでした。リモコンがなかったです。 리모콘이 없었습니다. ありませんでした。なかったです。 아니었습니다. 学校ではありませんでした。学校じゃありませんでした。学校ではなかったです。学校じゃなかったです。 학교가 아니었습니다. 学校ではありませんでした。学校じゃありませんでした。学校ではなかったです。学校じゃなかったです。 학교가 아니었습니다. 先生ではありませんでした。先生じゃありませんでした。先生ではなかったです。先生じゃなかったです。 선생님이 아니었습니다. 先生ではありませんでした。先生じゃありませんでした。先生ではなかったです。先生じゃなかったです。 선생님이 아니었습니다. 家族ではありませんでした。家族じゃありませんでした。家族ではなかったです。家族じゃなかったです。 가족이 아니었습니다. 家族ではありませんでした。家族じゃありませんでした。家族ではなかったです。家族じゃなかったです。 가족이 아니었습니다. 学生ではありませんでした。学生じゃありませんでした。学生ではなかったです。学生じゃなかったです。 학생이 아니었습니다. 学生ではありませんでした。学生じゃありませんでした。学生ではなかったです。学生じゃなかったです。 학생이 아니었습니다. 나형용사. ありませんでした。なかったです。 하지 않았습니다. 有名ではありませんでした。有名じゃありませんでした。有名ではなかったです。有名じゃなかったです。 유명하지 않았습니다. 有名ではありませんでした。有名じゃありませんでした。有名ではなかったです。有名じゃなかったです。 유명하지 않았습니다. 便利ではありませんでした。便利じゃありませんでした。便利ではなかったです。便利じゃなかったです。 편리하지 않았습니다. 便利ではありませんでした。便利じゃありませんでした。便利ではなかったです。便利じゃなかったです。 편리하지 않았습니다. 簡単ではありませんでした。簡単じゃありませんでした。簡単ではなかったです。簡単じゃなかったです。 간단하지 않았습니다. 簡単ではありませんでした。簡単じゃありませんでした。簡単ではなかったです。簡単じゃなかったです。 간단하지 않았습니다. 安全ではありませんでした。安全じゃありませんでした。安全ではなかったです。安全じゃなかったです。 안전하지 않았습니다. 安全ではありませんでした。安全じゃありませんでした。安全ではなかったです。安全じゃなかったです。 안전하지 않았습니다. 이형용사. すごくありませんでした。すごくなかったです。 굉장하지 않았습니다. すごくありませんでした。すごくなかったです。 굉장하지 않았습니다. 強くありませんでした。強くなかったです。 강하지 않았습니다. 強くありませんでした。強くなかったです。 강하지 않았습니다. 大きくありませんでした。
大きくなかったです。 크지 않았습니다. 大きくありませんでした。大きくなかったです。 크지 않았습니다. 美味しくありませんでした。美味しくなかったです。 맛있지 않았습니다. 美味しくありませんでした。美味しくなかったです。 맛있지 않았습니다. 동사 合いませんでした。合わなかったです。 만나지 않았습니다. 合いませんでした。合わなかったです。 만나지 않았습니다. 待ちませんでした。待たなかったです。 기다리지 않았습니다. 待ちませんでした。待たなかったです。 기다리지 않았습니다. 降りませんでした。降らなかったです。 내리지 않았습니다. 降りませんでした。降らなかったです。 내리지 않았습니다. 死にませんでした。死ななかったです。 죽지 않았습니다. 死にませんでした。死ななかったです。 죽지 않았습니다. 読みませんでした。読まなかったです。 읽지 않았습니다. 読みませんでした。読まなかったです。 읽지 않았습니다. 遊びませんでした。遊ばなかったです。 놀지 않았습니다. 遊びませんでした。遊ばなかったです。 놀지 않았습니다. 書きませんでした。書かなかったです。 쓰지 않았습니다. 書きませんでした。書かなかったです。 쓰지 않았습니다. 脱ぎませんでした。脱がなかったです。 벗지 않았습니다. 脱ぎませんでした。脱がなかったです。 벗지 않았습니다. 話しませんでした。話さなかったです。 이야기하지 않았습니다. 話しませんでした。話さなかったです。 이야기하지 않았습니다. 이해동사 起きませんでした。起きなかったです。 일어나지 않았습니다. 起きませんでした。起きなかったです。 일어나지 않았습니다. 食べませんでした。食べなかったです。 먹지 않았습니다. 食べませんでした。食べなかったです。 먹지 않았습니다. 불규칙 동사 来る。 오다. 来ませんでした。来なかったです。 오지 않았습니다. 来ませんでした。来なかったです。 오지 않았습니다. する。 하다. しませんでした。しなかったです。 하지 않았습니다. しませんでした。しなかったです。 하지 않았습니다. 이것으로 일본어의 기본적인 변화형은 모두 끝났습니다. 계속하여 반복하셔서 8가지 변화형이 체화되도록 해주세요. 감사합니다.